どうした？来いよ。ほう、1。このバケモン2。やったぜ。3か。バカな。避け損なったのは3。まあこんなもんだろう。バケモン。なんなんだお前は。実験だ。拳銃や刃物を持った集団とどこまで戦えるかのな。何かあったんですか？死体だよ。頭潰された。さっきは銃声も聞こえたぞ。マジ？あ、逃げるぞ！追いかけろ。あれ、いない。変だな。確かにこっちに。やめようぜ。ヤクザの抗争に巻き込まれでもしたらたまんねえよ。一応警察に連絡しとくか。もう誰かが呼んだだろう。体内にある莫大なエネルギーの放出。後ろっていやまだだ。メテオリックバースト。体内エネルギーの放出を生物の限界を超えた速度。パワーを引き出せ。いけた。この男には連続不正のパンチ。お前は俺が倒す。法制方向だったらこっちもマジ殴り。なるほどな。
さっきまでとは別物ってわけか。いや、別物ってよりただの化け物ってとこだな。抜かせ。化け物はお互い様だ。父ちゃん。面白くなってき一丁教えてやろうぜ、サスケ。たな。ああ。来い。行くぞナルト。我が名はアキレウス。英雄ペーレウスが一死なり。我が名はケイローン。大神クロノスが一死なり。いざ尋常に勝負。やりますね。さすがは神速の足。私の目を潰すとは。そういう先生も蹴られながら俺の足首をしっかりひねり壊した。相変わらず容赦がねえな。相手を捕まえたら必ず壊す。それがパンクラチオンだと、そうあなたに伝えたはずですよ。はあ、よく覚えてるぜ。これほど育っていましたか。
アキレウス、今ならわかる。私はあなたに勝ちたい。受け取れカイロー。これが我が全て。見事。これだ。これだけ撃ってほぼ無傷かい。ま、予想通りだがな。あっぱれだ。褒めて使わす。虫が上から物言ってんじゃねえぞ。老衆の兵士よ、頼むぞ。頼むからその前に聖子が果ててくれるなよ。だと思ってんだろう、アリの王よ。積めるもんなら積んでみな。百式のゼロを見せてやるぜ。止血しろ。そして世の名を言え。笑わせんな。ほ誰が死ぬって？ラッキーパンチで調子に乗んなよ。勝負はこれからだ。う。次は左腕をもらう。生涯最後。その覚悟で放ったネテロの百式は1000を超える拳のやり取りとなって両者の間に無数の火花を生んだ。これで気が済んだであろう。アリの王、
腕がなけりゃ祈れねえとでも。祈りとは心の所作。有無を言わさぬ慈愛の勝利でもって対象を優しく包み込み、ネテロの渾身の全オーラを目もくらむ恒星のごとき光弾に変え打ち放つ無慈悲の方向である。訪れたのは必然としての快感